補助は2番だった。自分が縛られてるあれのものがみんな、実は縄がなかったんだってことだね。で次に玉を引く力あり水にいる脳あり、とくる日あり暗くる時あり、極微に極まる時あり。これまた変更があるんで、これ大発涅槃経にね、この第三文第三に補経長いから大体の意味を言いますとね、春ね、たくさんの人が集まってて、それで大きな池の上で船に乗って遊んでたところがね、瑠璃宝をその水の中を落っことしちゃった。これでみんな大慌てに慌ててね、それで、水の中に飛び込んで、そして一生懸命探したわけだね。そして競いで画尺草木写楽を捉え、おのおの自ら瑠璃樹を打と言って管理して文字出すっていうね、すなわち真にあらざるを知るって言うんで、要するにいろんなもこう大体みんながバーンと飛び込んでね、そうやってガチガチやるから、泥がもうあれしてんでしょ。ほんでそれ一生懸命出して、何か捕まったものを持ち出して、ね、もう見つけたって言って言ったんだけど、見たらみんな くだらないゴミ草ばっかり、砂や瓦ばっかりだった。それでその時まだだから宝珠は水の中にあった。この後の時ね、一人の知人が宝剣力を持って暗女として水に入り、すなわち玉を売るなどでした。で結局ちょっと、ね、利口な人が言ってたね。そしてそういうみんなガシャガシャこう水引っかけました時には飛び込まない。そして水が本当にこう沈んだ時に静かに入って、そしてその玉を取ったっていう話。それで玉を引く力ある、水にいる脳ある。それでその玉はね、今涅槃経の話だと上洛画像の話なんですね。涅槃経はみんな上洛画像ってことですから、普通仏教のね、皆さん方も話として聞かれてるのは、世の中は無常だ、ね、この世は無常だっていうことがその仏教の話だと思ってんじゃない。そして世の中は苦しいんだとこう思ってるね。これが一般その辺に出てる仏教の話はみんなそう書いてある。それから本当は仏教っていうのは無我の話で我の話じゃないんだと思う。それからこの世の中は本当に汚れた汚い世の中だとこう思ってるっていうのはね、これが仏教の話だと思うじゃない。ところが涅槃経の場合はね、そうでない。常無常を超えているがゆえに常だ。だから空楽を二つに分かれる以前だからね、そういうのを楽とする。それから我無我を二つに分かれる以前を我とする。それから常不常を二つに分かれる以前を常とするという、そういう常楽が常ですね。そういうことなんで、結局の話、今これ仏教の話はみんな二つに分かれる本命の話です。大抵上洛画像というのもそうだ。それでそれはね、せっかく玉を引く力があるというから、結局その今言う完結だ。どっちどう転んでも御命。それで
ンシャリアとかどこまでもその前後裁断して完結完結そのまんまっていうことだ。そういうのは発心点の玉だ。いわゆる発心点、発心点も上覧会場も今同じですよ。でそういう玉をその泥にまみれ水に浸って取る力もある。だから水のだから水にいる脳あり、心はそういう発心点の字っていうのね、今言う上洛がある本命の字っていう、そういうね心としてあるもんじゃない。全くねこの色即是空、空即是色っていう、溶けて砕ける時もある。溶くる日あり砕くる時あり、極みに極まる時ある。でこれ結局今度は空寺終わる時もあるっていうね。で路中と同参せず、東道と貢献せず。路中っていうのはあの お寺です。まあそういうのはあそこのところにこうあのあれでしょう、あいは路中、その縦一本で立ってる、この壁とつながっていない。普通、まあ、あの、あれだと壁とか、カラカミとかにつながってますね。ところが、あの、路中っていうのは現れた柱っていうのは、これ、独立してただ立ってる。あれが路中。だから、灯籠っていうのもある、あそこにもあるけど、ただ一つ立ってる。路中と同参せず、灯籠と貢献せず。そういうね、路中灯籠っていうのは大体一人で立ってるものだけど、そういうものとさえも同参せず、貢献せず。結局ね、もう自己切りの自己だ。私っつったらもう自己切りの自己を生きてるんだ。それで、一切対待がない。決して相手がない。見物人がいない。どこまでも我々ね、見物に意識があるよね。俺どう、やってるのはどうしたか見てるかなってね。なんとかかっこよく行こうって、すぐ、みんなそう思ってる。それならばそう、女の人だってお化粧するじゃないか。それはね、あれだ、私だってちゃんと頭する。結局、自己切りの自己だったら、これ、何これは、私頭そると、かっこいい、よくなる。ところが俺、病気してねって言うと、俺、髪の毛が出てこないところと、出てくるところと、かっこ悪いね。しかしね、自己切りの自己っていう点から言ったらね、その、たとえ、この頭が、その、なんていうか、まだらになってこう、ここら辺は出てくる、ここら辺は出てこないっていう。それだって俺自身としては関係ない。俺は俺なんだと。で、その点ね、その、見物人なし、そして俺は俺なんだっていうのは、それが完結。自己切りの自己。いや本当にね、私なんかもう失敗って言ったらどれほどだね、こう、まあ、今まで生きてくる間にあれも失敗あれも失敗ってこれも計算したら限りないほど失敗してる。しかしどこで立ち戻るかっていうと、俺は俺なんだってそこで立ち戻るね。結局そのあれだ、いやそんな私死をつけたらね、過去の失敗やそのなんか考えた罪悪罪を犯したことなんか考えたら、それこそそのあれだ、疲れ果てたねドバなんかもう重い足をトコトコ引きながらこう寝ぐらい帰るような。ところが未来っていう、未
来の西岸に向かって歩む時にはもう全く新たなね、そのたくましい看板となってパカパカそのひつめを立てながら門出していくような自分が、それで結局ね、その過去のことを考えるとダメだし、未来のことを考えたらもうそういうふうなのね、もうガラッと変わる。そして現在はっていうと、そういう過去とそういう未来という接点の現在、まっさらの接点に生きている。そうすれば過去の失敗を生かして、そして未来への正解へ向かっていってやるというのも現在の力で、そういうのが多い命ですよ。でだから格納を得なるゆえに借客層をして格納をするなり、まっさらな自分に立ち返って、ね、何固定概念とか既成概念とかって、この何これどうせね、我々生きてきた習いを覚えた知恵なんてのは大したもんじゃないんだ。いつの間にか偶然の寄せ集めを、この自分の中で見たり聞いたりしたことで偶然の寄せ集めで自分の考えっていうのはできてるだけなんだ。大したことない。それみんな俺の考えだってこういうわけ。この俺の考えがつまらない。そうでね、その俺の考えを手放して、そしてどうせね、我々全く裸で生まれてきて全く裸で死んでいくんだから、それでただそのしばらく中間の時にいろんな着物を着たり、あんないろんなことを考えたりね、いろんな思いを持ったり財産を持ったり地位とか名誉とか言ってるわけ。ところがこれどうせね、裸で生まれてきて裸で死んでくった、これが原点です。この裸に変えてで着々そうして格闘する、そういう真っ裸を自分で誰か着眼感染とは、これは傍観者なしってことね、見物にいないんだ、俺一人がただやる。凡人として格闘するね、凡人とってのはトンボ返りする心機一転して、つまり自分の思いをの続きに生きてんじゃないんだ。みんな自分の思いの続きのようにその生きられないんだからつまんでいったね。自分の思いの続きなし、全くまっさらな老い命を生きる、これが骨だから、発信百千万発って私につまり、その発五大神人でもそうだ。発五大神、これこの道元禅師の文章をよくこう注意して読んでください。五大神という言葉と発五大神というのとちゃんと使い分けしてる。でそれじゃあ五大神と発五大神と違うのかというと、そうじゃないね。五大神は発発なんだ。骨のところに母大神がある。で、結局、母大神って言って、こう、なんか規制的な、こう、品物として、こう、ここが置いて、そしてその母大神を手に入れたい、こういうふうに考えるから、これで違う。そういう、そういう、こう、道具じゃないんだ。母大神。これ、自分が、まず骨っていうところにも、母大神が。まっさらな生命に変える。そして本気として学動する。で、おのおのがついた怖い、またこれもあれが変故があるわけですが、液臭大髄山新生大師、ちなみにそう高下当年大戦ともにです。宇宙の最後の時にね、高下当年大戦ともにです。もうみんな燃えちゃうっていうかね。ほら、そうだと思うね。ビッグバンっていうんで、パーンと破裂して今の宇宙ができたんだ。それじゃあ、あとビッグシューって言って、それで、
なくなっちゃう、燃え尽きちゃう時もある。その時だ、いぶかし車庫は帰ってへするやいない。その時ね、その今の老い命がね、老い命はへするかどうか。そうしたらね、死にはへすかそういう時壊れますかどうですかってね、だから、うん、壊れるな、陰謀さんね。で、総理は陰謀ならば、すなわち他に従いさる。それじゃあ、他に向かってこう、なくなっちゃうじゃないですか。もう他に従っちゃうじゃないですか。ね、そしたら、死には他に従いさる。この他に従いさるっていうのが大切だ。結局はね、おのおのずいたくはあって、結局の話にね、効果当然っていうね、人、それから燃え尽きるその老い命とってこうね、二つに分ける以前なんだから大切なの。それで、ところがその、やっぱそれでもって燃え尽きますかどうですかって心配するのは二つに分けた後の話だ。今はそうだよ。これ二つに分かれる以前だったら他に従いさ。結局今の場合ね、その老い命っていうのはいつでも他に従いさるんじゃなくてだ。私が言う出会える出会うところは生命だ。何でもそこに他に従いさらない。それでその結局ね、この時碧落、これ十法を学説し、碧落っていうのはね、障壁と離落、離落っていうのはマナキの意味ですかね。その結局障壁っていうのは近い壁のこと、それから離落っていうのは竹冠に離れるっていうね、離ってマナキっていうでしょ。その離落っていうのは遠い垣根で、要するに我々いろんな垣根があると、こうやって見たところで、これここにもここにもあっちにもって物を使えるところがあるじゃん。いろいろ遠い近いにね、使えるところがある。しかしながらこの時離落、これ十法を学生しました。それが十法なんだ。離落そのものが十法、どっちどう転んでも多いんです。この理学そのものが多いんです。無門これ、死門を学生し、門がないということ、そのものが死面である。ね、結局の話よりも、他に従いさるといった限り、どっちへどう転んでも多いんです。そこに従いさるわけ。出会うところは生命なんです。それからその次、お壺大臣は、これはまあ、あれですね、今、改めて、お壺大臣は、あるいは障子にしてこれを売ることあり、あるいは涅槃にしてこれを売ることあり、あるいは障子涅槃の他にしてこれを売ることあり。あるいは、この前も言ったけれど、その、あれですね、五大臣っていうの、なんかありがたい仏心っていうか、そんな風に考えてちゃダメだ。今こういうように、仏とは総合混同をあらずと思うようにね、五大臣っていうと、なんかありがたそうな仏心のことを思うのか、言うのかと思う。それが違う。そうでない、五大臣って言ったらばね、自分に自身に当てはめて、一体どうなる。結局、老い命が老い命に変えることだ。必要を切る。つまり変えるところ。結局、老い命が老い命に落ち着くことって、これがもう大事。それはね、あるいは障子にしてこれを売る、売ることあり、あるいは涅槃にしてこれを売ることあり、あるいは障子、涅槃の他にしてこれを売ることあり。まあ、障子も一心だ。老い命だ。だから、涅槃も一心、老い命だ。だから、あるいは、生じ涅槃、これも、
の子がっていうのも老い命、どちどころでも老い命にならざるはないんだからね。どこでも骨母大臣は骨母大臣。結局本来の自分の老い命に落ち着くっていうこと、まあ、どこでもこう、それでこれはね、ちょうどね、どういうふうにあれしても植物はその太陽の光の方向に向かってこう伸びるでしょ。あれと同じだ。我々この老い命っていうね、まあ私が言う老い命、この老い命の伸びる方向は老い命だ。それで初めて筆記を切る、つまり変える。それ何、我々の場合何か自分より外側に何か求めてね、いつもうろうろね。で、何か外側に向かって何かいいもんがあるんじゃないかってうろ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 して、それで結局何どこも行くとこはなくてさ、それこそは本当は求めようもない、それから落ちこぼれようもないっていう自分の命に帰る、そこに沈まっていくっていうね、それが大切だ。で、心を待つにあらざれども発心のところにさえられざるない。これはまあいつでも道元禅師のところに待つにあらざれどもっていうようなのはところに待つにあらざればっていう意味ですよ。道元禅師のこの独特の言い回しだね。これはね、あれの貴族はそういう変な言い回しがあったかもしれないね。天皇陛下の言葉なんかもちょっとおかしい。結局ね、本当はね、入僧林しなきゃ、僧林に入らなくちゃ残念できないと思う。そうじゃない、心を持つ。今我々が本当にやる気になった午後でもそれやればやれる。心を待つにあらざれども発心のところにさえられざるは、胸骨にあらず地骨にある。この胸骨は歯の胸ですね。歯の胸から起こされるもんじゃない、あるいは地骨にあらず手前の知恵で起こるものでもなし。あれまあ二つに分かれる以前の話だから、そんな環境が悪いから起こされない、環境が良かったら起こすっていう、そんなもんじゃない。二つに分かれる。それで自分の手前の知恵からでもない。でそうでない。菩提心を持つなり持つ菩提心ではない。結局この場合ね、さっきも言ったように菩提心っていうのは何かって持つな。本当にやるっていうこと。ただそういうのを発つってことがまた菩提心で、決して、ね、菩提心という規制的な出来上がった品物をそこへ置いてそれをなんとか手に入れようって言って、そうでない、発つっていう時にそれをこう発つ菩提心がそのまま起こった。菩提心を発つなり発つ菩提心になり、骨母大心は無にあらず、無にあらず、善にあらず、悪にあらず、無気にあらず。これ結局、無無善悪、無気なっていうものを分かれる以前だからね。だから、そんなもんじゃ。で、法治において縁にするにあらず。法治ってのは、まあ、法とも言うということで、結局、まあ、仏教で言うと、自分のこう、いろんな、いいんですね、強引によって報いられた土地っていうこと、結局まあ環境の話か、自分がこうしたからこうなったっていうね。それでそういうんで縁起するんじゃない。たとえね、地獄のそのどん底でも骨母大臣っていうか、いつでもね、そりゃそうですよ。それならこそ助かる。私ね、私なんかでも本当にまあ
地獄のどん底を掘ったような気分の時、しかしながら何やり直しゃいいんだって、もう地獄のどん底を掘ったって、ああこれが済んじゃったと思い、それでもってもうまたやり直しゃいいんだという時に、もう新たな力が湧き起こってる。さっき言ったようにね、もうやり直しゃいいんだっていうつもりになった時は、もうたくましいカッパとなってバカバカと角でしている気分だ。で、天上は定めて上からざるにあらず、これね、この大体 天上界はね、あんまり前この仏教でもって天っていう場合で、いわば金持ち階級とか上流階級とかね、そういうものを天ってみんな呼んでるね。で、今そういう金持ち階級、上流階級っていうのは、そのいわゆる何でも自分の満足する世界って、結局その欲望に汚れちゃうからね、それで保身できないっていうところがね、ことを言われてる。ところがそれはまあ一般の確かに、そうです。金持ち階級、上流階級でもって、保身修行するってやつはあまりない。しかしながら本当はそうは決まったもんです。天宇宙を定めて上からざるにある、これもどこでも起こしゃあ起こる。ただまさに時節とともに保存を大事にする。これね、今言う一旦ホズって言った時ね、これの時はね、神武神海寺ってこの宇治の巻のよく私話したけど、人海寺だ。結局ね、我々誰だって彼だってね、自己を生きてるんですよ。しかしながらそれと同時に、自己と人無人海ですね、あらゆる世界とっていうのは二つに分かれる時点なんですからね。今脳と書と無と無とって全て分かれる以前なんです。だから自己と人無人海と、しかしそれがまだ時々刻々なんだ。だからね、今ホツっていう一発した時に、それがその季節とともにホツを大事にする。結局ね、時間というようなものね、向こう側にはっきりあるもんだと思ってるのが大違いなんだ。時間なんていうものはね、事故そのものなんです。これがまあ宇宙の巻き。ただまさに自節とともにお壺大事にする。絵に変われざるが言えず、これ大体その絵っていうのはね、絵法っていうことで、過去の業っていうのは仏教の用語ですね。過去の仏教の用語として、過去の自分の業因で、それでこういう自分というのができた。それからそのまた自分の周りの環境もできた。こういうもの、それのね、そういうの場合、その過去の宿業で報いられた自分の環境ですね、環境世界を絵法、それでその絵に変われなるがいね、こういうね、環境には変わっていない。だから、ホツボ大神の象徴に行くの時には、北海道東北ホツボ大神の丹を、我々がですね、まっさらな生命に帰るっていう時には、もう、すべてがまっさらなんです。それだからね、両天狗に総理になりといえども、
しにせられば本当に世界そのものがひっくり返っちゃう。これ全くまっさらな、私自身がですよ、まっさらなその目で周りを見渡したらまっさらな世界になっちゃう。だから北海道のごとく細野大臣だ、絵を転ずるに掃除になり、全く環境もね、転じたに似てるわ。しかしながら、絵に知らぬるにあらず、周りの人たちは当人がそういうふうに発信したとは誰も知らない。私だけが、今までまあ、例えばですね、私が落ち込んでて、そして、はぐれダメだと思ってた。しかしながら、たまたま自分の本当の本来の本命に目が覚めて、本命に立ち返ったわけで、ね、私は生き生きする人。そして見渡してみるとみんな生き生きしてる、見えてる。ところが周りの人は私がそういうふうに展開したことを知らないっていうね。絵に知られるには、それで物質一石種なり、物質一石種なり。自分と周りとね、それも、欲しいということは、自分と周りと、それが、おのおの、一本ずつ手を出し合って、この欲しいということが起こる。例えば、沢木老人の場合ね、沢木老人、まあ、小さい時の両親になりましてね、そして、まあ、沢木文吉さんというところ、提灯屋の、提灯屋の沢木文吉さんにもらわれてる。これは、提灯屋の沢木文吉さんというのはね、提灯屋は表家業、本業はね、博打打ち。それでもう何しろ、それからその文吉さんの、最後の奥さんは、女郎の風でね、それでこれは、まあ、ものすごいヒステリーで、そういう環境に育っていた。ところが、そこで、隣のうちに、あれですね、千住さんという人がいて、それでその人と付き合っていて、それから発信するようになっちゃったんだからね。で、その沢木文吉さんと、それから千住さんと、おのおの一石出し合ったところに沢木老人と発信、出家っていうこともあったわけだけど、だけど、俺は坊主になろうっていうね、欲しい、ところが周り知らない。しかしながら、その後ね、最初の沢木文吉さんっていうのは、沢木老師がね、日露戦争に行ってたでしょ、復興したんだ。そしたら、ロシアの、沢木老師が死んだら、恩金が入ってくる。年金とか、恩金が入ってくる。それを肩に入れて、金借りて、博打するっていう、そういう人だから、ちょっと、我々の、あれと、ちょっと想像つかない。私がね、そんな、親父になるから、どうして捨てないで、最後まで、金やってたんですかって、私が、そういったそれを、明治の、明治時代の俺の育った頃の環境としては、親を捨てるなんてことはできない。考えてみたこともなかった。言われたけどね、私なんかは明治も末年だから、そうするとそれだけ違う。私なんか、親はなんか、背面から捨てたから、そうやって思って、なんで俺を見やがったっていう世代だった。私はちょっと早かった。大正時代、大正や昭和の初期に、なぜ見やがったってやつは、本当になかった。しかしながら、今どきになってみると、誰でもかんでも、なぜ見やがったって、子供たちにみん
ちゃん言われて、で、その辺親子の関係もだんだん変わるね。で、沢木老師の前はそう、まだ親タウコをもらわれてって、少なくとも養父ってなったらどこまでも親孝行しなきゃならないって言ってある。その辺の人情を知らないと沢木老師の行動わからない。それであれしたんだけどね、とにかくその後沢木老師がまあ愛して出家してから後だ、それでもう立派になってからね、文吉さんにね、わしがまあこうなったのもね、あんたのおかげでって言って、文吉さんのおかげで毎月のおかげでやると、文吉さんがいかにもシュンってしてのすまんって言って、その金だけは取ったっちゃう。いや、これね、要するにさ、文吉さんも一役買ってるわけで、それで物質一石しない、意識一石しない、しかしは同時に骨母大神というのは地方切りの地方の母大神、本当にそれを骨ということが大事です。で、義の一応ではない、一旦ね、昇華を得た菩薩が史上最後のために再び冥界衣類の中を行くというのが義の一応では、つまり環境境遇のいかに変わりなく、ただ自分一人自ら行くいる中行、地獄ガキ畜生を知らそうの中にしても仏法大事にする、だからどんな環境境遇でも、いや騒ぎとりのこと考えたね、今環境が悪いとか何かっていうのをお話にならない、俺がこんなにいたらきしたのも環境境遇が悪いからってね、そんなもんじゃない、とにかく環境境遇に変わらず、俺の事故を生きるのは事故以外にはないんだ、どこまでも事故は事故を生きるんだ。その次、さっきもあったように百神変形なんていうのがですね、次々と出てくるわけです。百神変天というのは変天なるは皆百神なる、結局ね、変天というのは一年一年裁断している、これが前後裁断しているのは変天で、前後裁断している一年一年、それが百神変天なるは皆百神なる、しかしながら一辺両辺にある、一辺両辺って言ってね、これが一辺だ、これが両辺だって言ったら、そんなまとまるもんじゃない。どこまでも偏辺なんです。偏辺なんだ。かよを段々として何なること、今日に見たりとか、椿やなんかの葉っぱだと丸っこいで、あれが段々として、今日に見たり、両角線々として、線なること、睡眠みたいな、まあ、松屋なんかは尖りとかね、神に見たいというとも偏見になる、神に見たいというとも偏見になる、これまあこう、鼻がこう茂ってこう一塊になって、これが神のようだって言ったって偏見だから、もう神に見たっていうのは偏見だ、これはまあ私がいつも言う雲を考える雲っていうのね、一応雲との形としてこうまとまっとこうまとまっているじゃん、しかしながらね、その雲の中に入ったら雲何全く霧だけだ、変遷だ、そのところがみんなね、万事万物がね、全てその雲みたいなもんですよ、この前も話したけど、雲みたいなもん、それをそういうのが一つまとまって塊があると思ってる、それが違う、ほんでね、全て万事雲、それで雲の根本にあるのはお言いました、これは、それからその次
というは、昔そうあって大小国心といかにあらぬか、これも無心。特に時に国極心は障壁から、しかあれば知るべし、国心は障壁にある。障壁からこう国心というのは、国心それ格のもとと化するのか。結局、そう、いかなるかこれ国心って言ったのは障壁からってこう言ったって言ったね。それだと、ああ、障壁がらくが拳心な、拳心が障壁がらくなんだなと思ったら違うんです。というのはどういうことか。拳心が障壁がらくであるという判断ね。あるいは、障壁がらくである拳心というか、そうですね。そういうのが人間の判断だね。否定してい判断。ところがね、判断するのは、これは私学生時代に、あれした、読んだ話だけど、判断っていうのはね、プールタイル、タイルっていうのは、ドイツ語でね、これね、プールっていうのはね、始めっていうことだ。始め。タイルっていうのは、分けるっていうことね。で、結局、はじめに分けるものをね、分けることを判断っていう。要するに、ドイツ語っていうのはそういうね、あれだね、言葉が非常に、哲学的だし、というかよく考えられた。つまり我々が、拳心は障壁が楽であるというのはね、拳心と障壁がらくとって、まず二つに分けた。そして二つに分けた挙句に一つであるっていうのが判断。ところがね、今言うのは、その二つに分かれる以前なんだ。いかなるか拳心って言ったらいかなるか拳心だけなんだ。障壁がらくって言ったら障壁がらくだけなんだ。それで、だから決してね、いかなるか、これ拳心って、障壁がらくっていう問答において、だから、拳心は障壁がらくであると判断したり、障壁がらくである拳心って判断したらもちろん。そうでない、そういう二つに分かれる以前。拳心っていうのは、それ格のごとく学する。そんな判断以前です。それからその次、病状心というのは、これ、視界互いと言わず、病状心。これ、病状心というのは、病棟常住の心ということですよ。だから、病棟常住というのは、常と無常と、この、等と意とは二つに分かれる以前。一切二つに分かれる以前が上場心。だからそれは視界高い、いわゆる上場心。昔日はこのところより、このところより去り、今日はこのところより来た。だからそういう、一切ね、二つに分かれる。無と無、小と死、心と目、も、目と子、義と他。こうとこうと、そういうふうに二つに分かれる以前の実物。命の深さで生き死にする。だからどっちへどう転んでも命だ。で、昔はこの本命より来た。本命から去るまで、今はこの本命より来た。今日はこのところより来た。去るときは満天祭。来たるときは人知から。これ、病状心だよ。これ、さっきも言ったように、自己人無人海自意なんだからね。全く自己人無人海ぐるみ。来た。人無人海ぐるみ。去る。これ、病状心だよ。で、結局ね、去るとか来たるとかって言っても、
去る来たるっていうものがあるわけじゃないんだ。そうでない。もう人無人海事もう一切二つに分かれる以前の実物がね、ふっとその古来するように見える。つまり如来如故、全く二つに分かれる以前、もう如来如故ですね。いかにも来たように見えたり去ったように見える、しかしながらそのもののぐるみ、実は御命だね。二つに分かれる以前の不来不故の御命です。だから病状心この誇りに変えてです、そうはそういう不来不故の話であるようだけど、その誇りに開閉する、これは不来不故の如来如故だ。まあこの不故不来の如来如故っていうもの、あの話はまあ私ここでも前と言ってるけど、結局あの紅茶のあれのティーバッグ入れて、で熱いお湯です。あのこうあれしてね、こう蓋して、そしてこうやって見てともらって、そうすると全く このコップぐるみとしては不幸ぐらいだね。ところがその中に持って盛んに紅茶が出てくる、これは如来如故だ。そういうもの、このそうすると紅茶の話だけ覚えてる如来如故の如来如故の話し忘れちゃうとか、そうでない、一切はね、どうせビッグバンっていうのがバーッてバーンっていったら破裂してできてきた、そしてビッグシューっていうのがシューできたって言ったって、これどうせね、出入りなしの出入り、しかし出入りなしで全く出入りなしになるかっていうと、出入りなしのところに出入りして、もうこれはどうせ多いよし変わりない。で専門番号一時開閉なるゆえに病状だ、まあ、うそういうふうに一時に開閉しているんだ、全てそれでも病状、病状、病状なんて御意味がしゃくはらない。今この外転外地は覚えざる言葉のごとし、結局ね、言葉以前の生命実物だ。外転的に否定的な存在じゃない。不日の一生のことしてくしゃみだ、ね。まあ私に言わせりゃ、その夜寝てる時の息みたいなもんだ。これ言葉じゃ言えないけど、確かにある。ある向けの言葉じゃない。で、後藤なり、新藤なり、冒頭なり、結局はね、一切分かれる以前のことを通って平等の通で、その通が真としても現れ、語としても現れ、真としても現れ、法としても現れる。で、語であったり真であったり法であったりするけど、いずれもその通、御命に他ならず、だからいろいろに現れるけど、その御命そのもので、授業を消滅の刹那に消滅するあれとも、最後死により先はかつて知らず、この授業消滅っていうのは、あの命の相続ですね。のそういう力まだせずに消滅する、それはみんな国国なんだから。いや、いかにも、例えば75年生きたって言ったら、当然長さあったように思うけど、何か刻々に変わって75年の息一つだって、今の息は今しつつ生きてきた。おかしいんだな、今の息は今しつつ、そして75年生きたって言った、そういうとこなんだから面白い。今の息は今のだけって言われて、
また怒りもつながってるみたいに75年も経っちゃった。しかしながらそれはまだここで、そういう消滅刹那、この消滅刹那っていうのはね、小坪大臣の巻、まあ、いずれ読むけれど、その中に出てくるけど、1日1夜を降る間に649,910,980の刹那あり、ごうともに消滅すっていうのがあるね。結局、一昼夜の間にね、そんなに649,910,980の刹那に分ける。私また宗教の男だから、それをちゃんと計算してみたら、1秒間に7万分の1ぐらい。そのくらいの刹那が1秒間QR であり7万分の刹那がで、その刹那 その7万分の1秒ぐらいのその刹那をね、はっきり赤だってこう 見るのはね、最後神より先はかつて知らない。最後神というのはね、もうあとあれすると、もうこれは仏心に仏になるっていうね、いうもう今後はもう人間として生まれ変わらないという最後心の、ね、これが仏なんですね。お釈迦からお釈迦さんだけしか知らないということ、最後心より知らない、知らんだれど、だからそういう刹那のことはお釈迦さんより知らないんだけれど、他知らないんだけれど、それでも我々は欲しいすれば必ず菩提の道に進まない。結局ね、欲しいというのはそういう7番分の1秒ぐらいの刹那において欲しいするんだね。それでも我々は知らないけれど、とにかく欲しいはできる。常に発信すれば必ず菩提の道に進む。常にこのところは発信だから、いつでもどこでも誰でも発信のところがある。さらに怪しむべきにある。発信というのは自分のことじゃないと思っちゃいけないということ。ところがすでに怪しむことある。自分のことじゃないと思っちゃいけないぞって言ってるそばから、ところが私はダメだと思うんじゃない。すなわち平等だ。たとえそういうふうに怪しむことがあっても、怪しむその怪しむ心そのものがこの御命だ。平等両重の御命なんだ。だから何から何までも全て平等両重の本命を生きてだから平等上旬の本命に変える、それだけだということで、神学道の話、これから今までは一心の神学、これから身の学道の話ですが、これは大事です。